こんばんは。お疲れ様です。今日はツイートもしたんですけど、ドラフト会議、第3回ドラフト会議から6周年になります。6年目です。今日が6年前の今日に STU48 から指名をもらい、くじ引きで抽選で STU48 に加入することが決まりました。なので結構ドラさんにとっては大事な一年の中でも結構大事な日になります。まあまたお披露目日、なんかいつを STU 何年目って数えたら今日ではないんですけどお披露目日はまた3月なんですけど、まあでもオーディションっていうか、ね、合格したみたいなものなので、今日も結構大事な日です。おめでとう、ありがとう。もう本当に今日ツイッターで本当に6年前の写真を載せたんですけど、もう幼すぎて皆さんぜひ見てみてください。幼すぎてちょっとびっくりするんですけど、若い、そうなんです、まだ17か18歳の私ですね。そんなに変わってなくない？いや、なんか昨日誰だったかな、サラピかな、なんかサラピにこれ明日載せようと思うんだけどやばいかなみたいな、ちょっと幼すぎみたいな言ったら、奥さん全然変わってないって言われていやー、さすがに変わってるでしょって思ったんだけど、6年はさすがに変わってるでしょって思ったけど、確かにソルハとかの方がやっぱ14から20歳の方がさすがに変わってるかもしれん。ちゃんとねメンバーには許可もらいましたからね、そうなんです。まあもともと多分ブログかなんかに載せたことある写真だとは思うんですけど、まあ、多分見たことない人もねいらっしゃるかなと思ったので、6年のうちにね、最近ファンになってくださった方とかもまだいまだにいるので、こういう時代もあったんですって思ってもらえたら嬉しいです。いやー、6年、STU の1個下なんだよ私は、キャリアが。 STU が7周年するときは私らは6周年って、あの簡単に覚えてもらえたら覚えやすいです。何年目なんだろうって思うときはそうやって思ってもらえたらとてもとても分かりやすいと思います。そしてちょっとショールームしてなかったんですけど、昨日は
大阪リアルお話し会、大阪でお話し会ありがとうございました。リアルお話し会 Thank you。 ありがとうございます。めちゃくちゃ楽しかったです。もうリアルはあと数回なんですけど、オンラインもまだまだあるので、ぜひぜひ。ツイートの写真すごく幼い。いや昨日はねちょっとお団子ヘアとかしてしまった。たこ大阪だったのでたこ焼きとかしてしまいました。昨日はねちょっとねもう朝5時、5時起きの5時台家出発の、家着いたのが11時50分とかだったんで、もうさすがにそこまでしては配信する気にはなれず、もう家帰った瞬間メイク落としちゃいました。さすがにね。なんで昨日の私は現地の人にのみの、はい、私ですね。日帰りだったんですよ。大変。大阪駅迷わなかった。大阪駅はねもう結構何回か行ってるんで迷わないですね。まあ、あの新幹線からしか行ったことないんですけどちょっと、わあクマいっぱいありがとうございます。日坂さんありがとう。クマが6個来ました。ありがとうございますかわいい日坂さん、ありがとうございます。ひさがサンキュー。すごいこんな、なんかありがとうございます。記念日だからかな今日がありがとう。そうなんですよ、まあ、大阪は多分電車とかで行く方が大変なのかな。あんまりプライベート大阪って本当に2回ぐらいしか行ったことないからちょっとあんまり覚えてないんだけど、新幹線しか乗らないんで、うん、あんまり迷ったことはないですね。新幹線だと結構簡単に行けるんですけど、もっと遊びに来てくださいな。いや大阪はもうね結構大好きだから、行けるならいっぱい行きたい、うん、とてもいいところとてもいいところや。最高でした大阪、ありがとうございました。ユニバはもう高校生以来か中学生以来行ってないので、はい、
いにしえなんですけど記憶が、うん、まあ、ハリーポッターもできる前のユニバにしか行ったことがないのでもうだいぶ、はい、行ってないですね。ハリーポッターもマリオも進撃の巨人も全部見てないですね。ってぐらいには行ってないです。なんか結構メンバーはみんな年パス持ってるメンバーが多いんですけど、私はなかなか、うん、2月23楽しみ。2月23年ファンクラブイベントだ。卒業したら車の免許取るの。車の免許ね、なんか欲しいなって思うけど、なんかやっぱり乗る機会がなかなかないかなとか思ったりするね。まあ、身分証代わりに持っとくのもありかなとは思うんですけど、うん、なんかたまにそのやっぱ免許持っといた方がいいよなっていう時期と、いや、やっぱり結局車持たないだろうからいらないんじゃないみたいな時期が来ますね。岡山に住むんだとしたら車はだいぶ必須なんですけど、私は岡山には住まないので、うーん、迷いますね。今周期ですね。もし自分と同じようなメンバーが車の免許取ってたら取るかもしれないなんか今車の免許持ってるメンバーって実家住みのメンバーとかが多いんで、うん、なんかあんまちょっと一緒にしちゃいけないかなとか思ったり。地方から来てて一人暮らししててかつ車持っててそれで車に乗る、なんか免許を持ってるメリットを聞いてから取りたいかも、うん、って感じかな。ちょっと難しいですけど、そんなメンバーいたっけ。パセリぐらいだけど、パセリはなんか車の愚痴しか言ってないからちょっともう取る気なくすあ、あとあかりんさんか。あかりんさんも持ってるか。でもあかりんさん聞いたことないな高いんですよみたいな乗らないのに高いみたいな言うから、あ、やっぱそうなのかみたいな、やっぱ車、うーんみたいな感じですかね。だからどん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 別にいっかーって気持ちになってきます。車乗るなら何買う。なんか本当に多分皆さんほど車に興味がなくて、なんかこれ乗ってるからこうみたいなたまにあるじゃないですか。なんかこうダサいみたいな、なんかそういうのも全然分かんなくて、普通にあの知ってる車に乗りたいですね。親が乗ってるやつとか本当になんかなんだろう、なんでもいいって感じ、うん、そうなんですよ。全然興味ない。知ってる車、知ってる車は
タント、タント、タントです。かわいい、そのタントイコールかわいいもあんまよく分かってない。うん、ってくらいあれなので、はい、その皆さんがわらわらわらって書いてるのも私は全然あの意味がちょっとあんまり分かってないぐらいのあの知識、車知識です。そうなんですよ。乗れれば何でもいい感じ、何でもいい、そうですね。まあでも、まあいつかね、車を持つとしたら、うん、多分車の中で大きい声で歌っちゃうんだろうな。妹は免許持ってるの？妹免許持ってますね。前に岡山帰った時に、あのもう駅からは足がないんで、タクシーも通んないんで車乗せてもらいました。タクシー乗り場にタクシーが来ないって、もう本当にどういうことみたいな。もう地元の愚痴ばっかり出てくる。これだから田舎はって怒りながら帰宅した時があって、もう怒りの大きぽが。あるある、そう、あるあるですよね。電話で呼べないの、え、わかんない、もうウーバータクシーみたいなんてものは絶対ないだろうから。もうやばい、私地元の愚痴になったらの永遠に語れるからやめとこう。クマありがとうございます。語って、いやいや語りませんけど、タクシー乗り場にタクシーが来ないな、なぜだろうなって。あ、そっか、みんな車持ってるからかみたいな。そういうところがね、好きくないですね。だからもう免許持たないと生活できないし、だからおじいちゃんおばあちゃんになってもみんな免許手放そうとしないし、だから事故が起きるんじゃんみたいな。もう愚痴が。でもまあ老後は地元で過ごしたいかなっていう、うん、なんか広島とか個人的にはとてもとても住みやすいなって思うし、福岡とか東京とかもすごい憧れがあるけど、やっぱりなんか人の多さがすごくて。人おーってなる、もうなんか疲れるですよ、めっちゃ。なので老後は地元に帰って犬を飼いたいですね。人生設計
でも車がないと生活できないんで、娘とか孫がいないと老後はしんどそうっていう、なんか今から謎にそんな老後の心配をしてる。妹に LINE しとこ、面倒見てね面倒見てね、お姉ちゃんの面倒お願いよって言っとこ。そうなんですよ。なんでこんな話になったのかちょっとよくわかんないけど、何の話からこんな話になったのやら、もっともっとね明るい話題をしようと思っていたけど、そうだ、車の話からこんな話になったね。3月12日のセプトコンサートの前方席申し込みました。そう、なんかセプトのコンサートがゼップであるんですけど、3月に、なんか実はそれ私も出演するんですよ。セプトさんに出演したのも多分2019年とか2020年とかなんですけど、はい、びっくりしましたねそうなんです。ちょっと向こう側のツイッターとかの SNS で発表されてたんですけど、ただ私あのなんて言うんだろう、あのなんて言ったらいいんだろう、前に出た時はなんか歌わないし演奏しない、あの本当にお芝居だけする役で出たんですけど、今回そのフェス、多分セプトさんがやってきた演目の中からなんかいろいろ多分選ばれてると思うんですけど、私はなぜ何をするんだろうっていう今すごい多分みつさんとか葵さんとかそりゃ歌うだろうし弾くんだろうけど、私は何をするんだろうみたいななぜまあでもね、すごいあの選んでいただいて嬉しいです。本当にあの自分が出てたやつは結構前のリアニメーションっていうやつなんですけど、他は誰が出るの、まあね、ステューだと葵さんとみちさんが出ます。そうなんです。3月12日ゼップよろしくお願いしますまだ自分の方でも告知してないんで、また告知したいなと思ってるんですけど、自分今日告知されるとは知らんくて、あの SNS 見ておおーってなりました。3月にねあります。うん、自分でも本当にな何をするのか何をするんやろうか分かってませんが、前になんか同じようなやつがあって、その舞台でやってるフェスみたいなやつがあったんですけど、その時はなんか司会をやったんですけど、もし一緒なら
また司会みたいな感じになるのかなとは思ってます。そのバンドだったのでバンドの転換とかに結構時間がかかったので司会をやったんですけど、うん、それかなそれかなとか思ったり、ね、前はもう緊張しすぎて、うん、やっぱグループでやるやつと全然違うから緊張しましたね。どうなんだろう、あ、よろしくお願いします。ピースピースめっちゃ楽しみ。あら、ありがとうございます。私も葵さんが出てるやつもみつさんが出てるやつも毎回見に行ってたんで楽しみですね。なんかその時のやつが見れるのかなって思ったら、うん、何飲んでるの？水、ミストローさしたやつちょっと乾燥してて、昨日のお話し会ぐらいかなからかな、なんか声がもうちょっとガサガサすぎて水分いっぱい取ろうって思ってやってます。喉に直でいけるようにストローでやってます。みんな喉やられてるね。いやー、なんかお話し会ってでも握手会の時もそうだったけどそうなっちゃうやっぱ会場がちょっとざわざわしてるから、うん、みんなガサガサになりがち。長い時間めっちゃ長い。一部90分あるから90分喋ってたらガサガサになる、うん、喉いたわりですね。千代さん声変わってた。千代さんは大変だと思うより90分に伸びて大変じゃない。なんかオンラインだとあんまり大変と思わないんですけど、なんかリアルだとなんだろう、音が大きすぎて外からのなんて言うんだろう、あの曲かかってる BGM の音と隣のレーンからの声に負けないように喋ろうと思ったら、それがイヤホンがないのが結構、オンラインはもうそんなに大きい声出さなくても拾ってくれるんでそれがだいぶいいんですけど、そうなんですよね。なんか時間が増えたから部が減ったんですけど、前回のシングルよりなんか個人的にはこっちの方がちょっと大変な感じするかも。なんかどっちがいいってよく言われるんだけど、でもメンバーによってバラバラかも意見は。私は前の方も良かったけど、まあギュッてしてあるのもそれはそれでいいみたいな。前はなんか刻んでたから60分か刻んでたから、なんか休憩の時にめっちゃ眠くな
眠くなる休憩がちょいちょいあると。だから今回はもう休憩がないんで、なんかずっとテンション上げでいけるんですけど、声が死んだ、うん、メンバーによるかも。休憩あるとちょっとご飯食べて眠くなる大変だ、大変やね。なのでちょっと今日は水分をいっぱい取ってます。たこ焼き食べた、たこ焼き食べました。たこ焼きと551の豚まん、なんかちまきとかもあったんやけど、なんかやっぱ確保するの忘れてたから全部なくなっててなんかイカ焼きとかもあったんだけど全部なくなってて食べれなかったイカ焼き人気、イカ焼き人気だったんかな。私が見た時にはめっちゃあったからあれかと思ったけど、イカ焼き大阪で有名なんだって思って、なんか姿焼きっぽいやつじゃなかったんですけど。確保大事、いや確保大事よ、せめてフル部数の人優先でお願いしますみたいなすみませんみたいな。だってずるい、だっていないのに取られてたらバーンバーンって楽しみに、いや終わった食べる、終わった食べる、終わった食べる、ない、まず暴れ、ひとっきり、ひとしきりとりあえず暴れて、そしたらメンバーに取らないのが悪いって言われて確かに6年間で私は何を学んでたんやろか。でもあのたこ焼きとか551の豚まんはもうワンセットで置いてあったんで、紙袋がそれをね、あのいただきました。あと普通にお弁当もありました、ハンバーグ弁当なんでまあいっぱいあるっちゃあるんですけど、ちょっとあの関西系を食べたかった関西系をちょっと食べたかったな。人数分用意してくれればいいのに。いや多分用意はされてたんだろうけど、なんかもうシューマイは食べました。シューマイがめっちゃあって、551のシューマイ食べました。美味しかった。濃い。私あの誰かが2つ取った説はあの押してますけどね。そんなことないか何でリコちゃんやばいやばい、またリコちゃん冤罪だから。分からん冤罪の場合もあるからたまにあの冤罪起きてるから、かわそれかわいそうやなと思って真相は闇の中ということ。
すごい、メンバーの名前書くのなんかひどいね君たち、疑ってるやん。しかもしかもなんか書いてるメンバーの名前が、ちょっと君たちはどう、よくないね。君たちよくないね、決めつけてるね。なんとかちゃんは、なんとかちゃんは、学級裁判とか起こすタイプの人たちだ。男子、ちょっと男子やめなよ。学校、学級裁判、オケバとクラスになったら楽しそう。クラス一緒になったら楽しいかな。でも楽しんでもらえたら嬉しいな。あんま喋らなさそう。私マジで身内でしか喋れないから。内弁慶。なんかわざわざなんか知らないグループの人とかには話しかけに行かなかったから、うん、だから仲良かったら、同じグループだったら仲いいし、同じグループじゃなかったら多分もう全然喋んなかったと思うってぐらい。だから社交性的なのはそんなになかったかも、どっちかっていうと。うちうち、STU はさすがになんかこうみんなと関わる機会が多いから、うん、みんなと仲いいけど、学生とかだったら関わらなかったらもうそのままじゃないですか、なかなか。だから高校生の時とか中学生の時とか本当に身内だけって感じでしたね。小学校はねもう誰とでも仲良しって感じだったけど、うん、でもなんか学生時代の思い出ももう薄くなってくる。後輩からは沖さんって呼ばれるのが一番多いですね。沖さんが多い。なんか たまにサラピが沖ポーって呼ぶぐらいかな。ほぼっていうか全員沖さんか、うん、ですかね。沖ポのポって何ですか。かわいい、かわいいからポです。先輩からは沖ちゃんですね。かわいいよ、結構。ありがとう。ゆうかちゃん呼びはそうですね、ソロハしかしてないですね。サラピーいいね。いや、サラピーいいよね。最近サラピーなんかちょっと好き好き気入ってるかも。なんか一日のどこかで一言でも喋れたらなんかちょっといい日で終われる。なんでだろう。絶対そんなことないのにな。割と好き気ですね、私の中で。
うん、楽しいですね。そんな大した話はしてないけど、かと思いそれはそう。最近はサラピが多いかな。サラピとさやかりんとご飯行けたのがなんか個人的にはまだ今年、今月しか経ってないけど、まだ1月しかないけど、今月の中で一番楽しかったかもしれない。うん、なんかこう個人的に一番面白いと思ってる2期生と一番ビジュアルが好みの2期生と一緒に行けたのが楽しかったですね。意外なメンバーね、自分でも思う。もんじゃに行ったんですよ、3人で。で、もう私もさやかりも何もできない、もんじゃを作ることができなくて。もんじゃを作るって結構難しいじゃないですか。だからできなくて、もうで3つ頼んだんですよ、もんじゃ3種類の味頼んで3つ器できたんですよね、ドンドンドンって。で私とさやかりんずっと「うん」みたいな「作れないね」みたいな「うん、もんじゃ作ったことない」みたいな感じでした。サラピが「皿しか作れ」ってババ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 なんか作ってくれて、すごい一人でこうやって作ってくれて、あ、サラピリリご飯だみたいな。でもなんかすごいちょっとテンション上がっちゃって、これサラピリリご飯じゃん、で今度サラピリリご飯あるからみたいな言ってて、やばい、生配信だって写真撮りました。で、それを見たんですよ。サラピ作り方よく知ってた、なんか書いてあって作り方みたいなのが。で、じゃあ3個あるから1個大きさん作ってって言われて1個作ったんですよ、そのサラピのもんじゃの隣に自分のもんじゃを。そしたら、あの土手作るじゃないですか、壁をね、ウォールマリア作るじゃないですか。で流し込んだ瞬間土手からはみ出した液がサラピの方に全部行って、土砂崩れもみたいにこうジャーって行って、やっぱ無理でしたね。3個目も作ってもらいました。決壊しちゃって難しい、なんでなんだろうね。サイカリン作って、サイカリンはもうずっと作ってない。そうなんです。いや難しいなって思いました。決壊してサラピ怒ってないかった、いや怒られるかと思ったんですよ、そのサラピの領土に自分のもんじゃが行った時。でももう怒らずにそのままこうやってたヘラでもバンって今のこうバンバンって私の領土に戻してくれました。無言で。そうなんです。席はどの配置、席の配置とかいる、私とサイカリンが隣でサラピが前。メールに写真送ったかな、この間ちょっと送りましたけど、そんな感じです。ちなみに一期生の方々といったらあかりんさんが作ってくれます。
多分葵さんも作ってくれます。だからほぼ作ったことないっていうか、自分は。で、作った方がいいとは思うんだけど、マイキューは、マイキューと行ったことないんだよね、もんじゃ。でも作ってくれそう。前千穂さんとも行ったんですよ、もんじゃに二人で。その時ももう全て千穂さんが作ってくれ、なんかみんな作ってくれな。なんでみんな作れるんだろう。ドラさんなら、いや誰だろうな、マイキューはでも料理うまいから作ってくれそうだし、ソロハは調べながら作ってくれそうな気は知る。千穂さんと行ったのは結構前なんですけど、多分 PR 舞台とかで東京行った時とかかな、あんま覚えてないけど、めっちゃ作ってくれた。オキファは何する？オキファはなんか褒める、すごい、うまい、わーって褒める係してる。やっぱ士気を高めることは大事かなって思って、わすごいすごい、うまい、あーかなの、バーンってこう入れた時とかは特に言います、わーって。モチベを、みんなのモチベを、作る人のモチベを上げる係。もんじゃ好き、もんじゃ最近ねめっちゃ好き、美味しいし、なんかいっぱい食べてもそんなにお腹いっぱいにならないところもすごく好き。なんか他のものも食べつつ食べれるのがめちゃくちゃいい。あとなんか鉄板で、しかも広島だから、その広島っていろんな鉄板焼き有名なんで、なんかそれとかもできたりとかするんですよ、こうウニほうれんとか。だからすごい好きですね。何味が好き？大体の東京のなんか桜えびが入ってるやつとかの、あの普通の味が美味しいなと思ってたんだけど、あと博多の明太子餅とか餅明太でも、なんかそんなになんか食べる時にあんま味わかんないなって思って、この間カレー味を食べたんですけど、カレー味めっちゃうまい。カレー味のもんじゃはなんか、あカレー味だってわかるぐらいちゃんとなんか味がしっかりしてるから結構好きだった。でも1個しか食べれないって思ったら普通に普通のもんじゃがいいかも、月島風の。東京だけかと思った。東京のが一番美味しいんじゃない？でもやっぱり前東京で食べたやつは何味だったんだろう。でもなんか桜えびいっぱい入ってた気がする、おそらく。個人的にはなんかチーズとか別にいらない派かもしれない。好きですね、もんじゃ、うまい。最近はハマっとる。なんか東京でおすすめのもんじゃ屋さんあったら教えてください。広島はもう本当に全然ない。全然ないですね。やっぱお好み焼きが強いかな。やばい、お腹空いてきた。もう食べ物の話してたらやっぱダメね。
お腹空いてきちゃうから。皆さんは何食べましたか？今日は。今日日曜日ですもんね。お、ラーメン。ラーメン多い。ラーメン勢多かったよ今。マグロカツ、シチュー、カレー、マック、シチュー、まだいたよシチュー。ラーメン多い、ラーメン勢が。あ、うどんもいる。パエリア、パエリア、パエリア、どこだっけ。スイスじゃなくてどこだっけ、パエリア。私は和風ハンバーグ食べました。今日は大根おろしとポン酢で。あ、スペインか、なんかスから始まるだろうなと思ってたんだけど、パエリア、スペインか。パエリア美味しそうだな。広島県在住なのに東京に遠征行ってお好み焼き食べたことがある。いつでも食べれるのに。わかる、なんか東京で見かけるなんか広島のお好み焼き屋さんめっちゃ美味しそうに見える。この間感じた自分も、東京でみっちゃん見かけてめっちゃ食べたくなった。広島行った時食べないのに、なんでだろう。やっぱ珍しいものに惚れてしまうのかな。東京に行けばみっちゃんはあんまりないだろうし、広島に行けば珍しくないしみたいな、そういうもんなんかな。自分もちょっと思います。私は今日はハンバーグ食べました。なんかハンバーグって食べたら美味しいんだなって思いました。何を言っているのかって思うかもしれないんですけど、私すごいお肉の中で自分の中で序列みたいなのが存在していて、ハンバーグってあんまり上位ではないんですよ。ちっちゃい頃はめちゃくちゃ1位君臨してたんですけど、やっぱだんだんこうステーキとか、あと私は鶏肉が好きなのでチキンステーキとかがもう本当に上位に入っていくようになって、やっぱ肉を細かくしているっていう時点でランキングが下だったんですよ。焼き鳥とか、チキンが好きだからとりあえずチキン南蛮とかそこら辺が上だったんですけど、この間ソラハと一緒になんかじゃあご飯どっか食べ行こうってなった時に、たまたまハンバーグの釜、なんて言ったらいいんですか、釜飯となんか炭火で焼くハンバーグみたいな専門店があって、そこに行こうって言って行ったんですよ。そこでなんかハンバーグ専門店のハンバーグを久しぶりに食べて、でもなんかすごいなんかちょっと厳しめの店っていうか、卵がついてきてるんですけど、卵は黄身だけ乗せてくださいみたいな、味が落ちますみたいなのも書いてあって、わーみたいな。なんかちょっと決めこだわりが多い店やなと思って、ちゃんとそのこだわりの通りにやったんですよ。なんか釜もなんか何分経ったら蓋を外してくださいみたいな、私全然聞いてなくてすぐ外して怒られて、でまた釜飯のご飯をなんか聞いたはずなんですけど全然ちょっと理解してなくて、まあ、ご飯だって言ってたら、あのまだ外さないでくださいって言われて、あららって言ってずっと待ってて、でその順番通りに全部待って食べたハンバーグがめちゃくちゃ美味しくて、わーみたいな、これかーみたいな、ハンバーグの専門店でハンバーグを食べたらこれはうまいってなっちゃって、
なんかソースとかもいっぱいあったんですけど、塩とかで食べると結構美味しくて、なんか自分の中でちょっとハンバーグの序列が一気にこうスッて入ってきたんですよ。ちょっと1位付近に、1位ではなかったんですけど、そこら辺に。でソラハに、いやハンバーグめっちゃ美味しいねみたいな、ハンバーグちょっとハマりそうみたいな、今度びっくりドンキー行こうよって言って、びっくりドンキーいいねみたいな、あのでっかい看板みたいなメニューも懐かしいなとか言ってたら、今はもうないねんでって言われて、もうあのタッチパネルになってるから、あの看板みたいなメニューないねんでって、そうなの、あれないのみたいな、びっくりした、あのメニューなくなったんだって知らなかった、なくなってたらしい、あのでっかいお城みたいなメニュー、まだ看板ある自分のところ、え、そうなん？広島ないのかも。広島はあの本通りのとこにあるんですけど、これ全然行ってなくて、うん、ないんだって思って、だからちょっとハンバーグをそれ以来食べてなくて、した昨日お弁当でハンバーグ弁当が出て、わっやったーって思って、昨日ハンバーグ弁当食べて今日もハンバーグ食べたハンバーグ、ハンバーグ、2連続ハンバーグです。ハマってる、ハマってるかも。しかも昨日が和風だったから今日も和風にしてしまった。ハンバーグにハマるってほんと小学生みたいな、小学生の男の子みたいだけど、美味しかったです。うん煮込みハンバーグ食べたけどめっちゃ美味しい。煮込みハンバーグいいですね。うん、でもね、多分焼き鳥とか食べたらね、やっぱ鳥好きだから鳥がランクインすると思う。今だけかもしれないけど、今は結構ハンバーグが好きです。焼き鳥は何が好きなの？焼き鳥はね、よく行く焼き鳥屋さんがあって、何が好きだろう。でもそこの焼き鳥屋さんのメニューを今思い浮かべてるんですけど、なんか出てくるのが焼き鳥じゃなくてなんか野菜になるんだよね。なんでだろう。まあ普通に何でも食べますね。絶対頼むのはぼんじりかも。野菜、そう、野菜、串の野菜。そうなの。結構いろんなメンバーと行くところがあるんだけど、ここはもうめっちゃうまいです。野菜もちゃんと食べるの、なんかそこに行ったら食べます。やっぱちょっと鶏の油を野菜で、スッと潤してるのか。えらいありがとう。そこは結構サーヤンとよく行くんですけど、二人でも結構頼んで、
最終的になんかもうお肉いらないみたいになります。難しい加減が、無限に食べれるって思っちゃうけど、やっぱダメですね。ダメだ、お腹減ってきた。だからこの時間帯にね、ちょっとあんまりお肉とかのご飯系の話してたら、良くないですね。すごいね、お酒飲むのって言われるんだけど、焼き鳥だからといって飲みませんね。私はご飯食べるときにお酒は飲まないですね、太るので。はい、ご飯はご飯でございます。ご飯食べ行ってお酒を飲むと太ってしまうので飲みません。なんでしょう、皆さんの期待通りの返答ができません、ね、申し訳なし。焼き鳥だと締めは、いや私 TKG 以外に好きなんですよね。味噌汁とか結構好き。TKG 美味しいです。おにぎりも好き、わかるわかる。お茶漬けは、お茶漬けあんまり食べないかも。でも雑炊屋さんがあって、広島に雑炊屋さんがたまに行くんですけど、なんか美味しいニラ卵、そこら辺食べてます。外食そろそろ控えようって思ってるのにね。最近はちょっと一人ご飯が減りましたね、本当に。メンバーと行くことが多いです。だからかな、なんかよりこう美味しく感じるのはだからでしょうか、そうなのかも。自炊宣言してたのに、自炊は一応してるんよ、電子レンジでピッて。でも皆さんがそれを自炊と認めてくれないから私は言ってないだけで、一応ね自炊はしてるんですよ。家でカレーとか食べたい時に無印のあのカレーのパックを電子レンジでこうピッてやって家で食べてるんですよ。俺は認めるぜ、本当に。優しい。そうなんです、ちゃんと電子レンジでこう毎日ではないけどこうピッてちゃんとしてるんです。信じてください。めっちゃ手際いいですよ、本当に。シュッシュッポンピッディリリリッチンドンシャッシャッ。めっちゃ手際いい、本当に。多分家電の中で一番使ってる電子レンジ。
文明な勝利。いや本当にもう電子レンジというものを作ってくれた人々に感謝。リップ塗っても塗っても色がついた感じしないんだけど、なんでや。レトルトカレーチンせず昼間に会社で食ってます。まあカレーだったらいやチンしなくてもまあまあいけそうではある。お米とかはちょっときつそうだけど。オキちゃんと1週間暮らしてみたい。1週間ですか。どんな感じになるだろうね。まあ、まずいい生活かもよ。まず外食はメンバーと一緒に3人でになるし君と私とメンバーの誰かで行くことになって、家に帰ってきたら私が電子レンジで自炊したご飯をあげて、うん、休みの日は一歩も動かずに家でのんびり寝て、うん、いいんじゃない。なかなかいい生活よそうね。で仕事の日はみんなが仕事の日は私は朝は家にいてみんなをこうやってじゃあ行ってらっしゃいって送ってからまた寝て みんなが帰ってきた頃に起きてまた電子レンジでご飯作って、今日もお疲れ様作ったよって電子レンジで作ったカレーを出して、で夜から私はずっと起きてるからみんなが寝てる中私は夜中に一人でアニメ見ながらご飯食べて、で朝5時に寝ずにそのまま仕事行くからバイバイってみんなが寝てるところで行ってくれねって言って行ってで帰ってきたら私はもうすぐに寝たいから、あただいまじゃあもう寝るからおやすみって言って寝て、全然なんか会話が生まれる習慣じゃなさそうなんだけど、生活習慣が大丈夫かな、すれ違い習慣みたいな。うん、なんかそれが想像できる、一緒にいる意味あるみたいななりそう。日中 LINE するから大丈夫。わお、 LINE してくれるの。ちなみに今私の LINE116 件溜まってます116件 LINE 溜まってます、返せません。心の中で返してるんですけど、うん、なんで一言に書いてます、 LINE 返すの遅いですってちゃんとあのスピード重視のやつは返すんですけど、これでよろしいですかみたいなやつが、まあはい大丈夫ですみたいなすぐ返すんですけど、なかなか引きこもりじゃん。いや本当にね、うん、変わってないね、学生から。返さない理由があるのね。理由があるわけじゃないけど、なんかやっぱり考えながらね、うん、そう
もうちゃんと考えて返したいから貯めてる。いや最近今日見たアニメがさめっちゃ面白くてね、なんかまだ1話しか見てないんだけど、えこれみんなにも見てほしい。なんか初めて人生で初めてロボットアニメ見たんですけど、なんだっけ、勇者フレイバーン、バーンフレイバーン、冬のアニメ見てほしい。なんかどんな、なんか最初えすごい話題になってて、なんか1話がなんかやばいみたいな感じで、で D アニメストアでも今1位になってて、そうロボットアニメなんですけど、あそんなに話題なら見てみるかと思って見たんですけど、なんかやばかった。なんかもうインフルエンザの時に見てる夢みたいな、インフルエンザの時に見る夢みたいな、全然シュールシュールというか、なんか風邪ひきそうなアニメやった。えもうネタバレになっちゃうからあんまり言えないけど、とりあえず1話見てほしい。なんかこうめっちゃ硬派なこう戦争のロボットアニメかなって思ってたんですけど、最初の方とか中盤ぐらいまでなんかもう学校暮らしみたいな、ちょっと裏切られる感ある。途中ぐらいからえ何を見てるの私みたいな、さっきまで見てた真面目なアニメはどこみたいな、だからそんぐらいちょっと意味わかんない話でした。ちょっと今年は追いかけようかなと思います。うん、面白かったです。コメディ、いやコメディなのかもよくわかんない、なんかただただの主人公がかわいそうな目に遭ってるというか、なんかストーカーみたいなロボットに乗らなくちゃいけなくなった主人公がただただかわいそう。なんだ、自分でもなんて説明したいのか分かんないけど、なんか乗りたくないよなこんなロボットみたいな、気持ち悪いロボットに乗らなくちゃいけないロボットアニメを今日見て、いや面白かったですね。ちょっと2話からまた見たいと思います。あんまりロボット見ないんですけど、人生初ですね。あとは普通に指先と恋恋っていう、あの自分がもともと好きだった少女漫画のアニメと、休日の悪者さんっていうちょっと癒し系のパンダがめちゃくちゃ可愛いアニメを最近は見てます。うん、最近そこら辺しか見てない、3つぐらいしか見てないかも。冬はいろいろやってるけど、マイキューにおすすめしたやつ、そうそう、なんで知ってんの。なんかマイキューが一時なんかめっちゃ恋愛アニメとかを見てる時期があって、あの山田くんとレベル99の恋とか、私の幸せな結婚とかを見てる時期があって、キュンキュンを摂取したいって言ってたから、あじゃあ今度指先と恋恋っていう私のとてもおすすめの少女漫画がアニメ化するよって言って、でも見てはない気がするな、まだ。あ、レンレンっていうの、あれ恋恋じゃなくて、そうなん初めて知ったんやけど、指先とレンレンなの、恋恋かと思った、レンレンだったんや。私単行本最新刊まで持ってるのに今初めて知った、
指先と、あの恋って書いて、あの久々のビサレンレンなんだ、あれ。そうなんだ。なんか手話、耳が聞こえない女の子の話なんですけど、なんかだから指先から恋が伝わるみたいな意味で、指先から恋恋かと思った、レンレンだったんだ。もう私1年ぐらい間違えてますね。確かに恋恋ってちょっと花札みたいなレンレン、パンダの名前みたいらしいです。そうやったんだ。誰も教えてくれ。私みなみさんがこの漫画好きで、みなみさんに「え、指先と恋恋アニメ化しましたけど見ました？」みたいな言ったら、普通に「え、まだ見てない」みたいな言ってたよなんかメイクさんに、メイクさんが最初好きで教えてもらった時に、指先と恋恋みたいな、え、みんな間違えて覚えてるんじゃないこれ。STU みんな間違えてる説あるよ。教えてあげよう。確かに教えてあげなきゃ。指先とレンレンらしいよ。そうなんだ、知らなかったですそれは。みんな間違えてる。いや、みんな間違えてるのか、気を使って合わせてくれたのか。マジかそれは知らなかったな。今衝撃の事実すぎてびっくりしました。はい、じゃあ指先とレンレンです。漫画のどこかに読み方とか書いてないの？いや、書いてるのかな。漢字で書いてることしか知らなかった。レンレンです。でも前にショールームで言った時もそんなに、まあみんなが知らなかったのか、あんま指摘されなかったからずっとそのまま言ってた。ってことらしいです、うん、今回はもうその3つぐらいしかまだ見てないので、うん、まあでも何かしら暇な時は見たいなって思ってます。アニメは字幕版見てるの？あ、どっちを見てます。そう、なんか手話がすごい大きいテーマだから、普通常版となんか字幕版が両方出てて、なんか字幕版で見ると、字幕版で音消してみるとなんかちょっとまたそれはそれで面白い。ゴールデンカムイ実写、ゴールデンカムイの実写版はみなみさんと見に行こうって言ってて、あのサーヤンとはカラオケ行こうっていう、私がすごい見たかった映画を見に行く約束をしてるんですけど、ちょっと今月は自分の都合で行けなさそうで、来月に行きたいなって思ってます。そう、映画も見に行きたいなとは思ってます。うん、でも昨日の話し会でゴールデンカムイの実写はなんかめっちゃ良かったっていう話を聞いたんで、ちょっと楽しみに行ってみたいと思います。この花、あー、あれね、なんか恋愛映画ね、みんな見に行ってるね。見入ってないかな。あれ、福
原遥さんめっちゃ好きなんだけど、私恋愛映画なかなか見に行こうっていう気持ちにならんくて、なんかでも泣けるらしいから、今までそのちょっとギャグコメディ色強めの恋愛映画しか見たことないので、泣けるらしいのでちょっと期待して見に行きたい気持ちもある。うん、来月は映画いっぱい見に行きたいな。そうなんです、映画日和。あと3分ぐらいしたらダンジョンを読みたいと思います。映画館行く、映画館行きたい。今月はちょっと無理なんだよね。映画見ながら先にストーリーを話されたら、見ながらは嫌だけど、私全然なんだろう、ネタバレ大丈夫な人っていうか、ネタバレとか聞いたりとか見たりして、あちょっと気になるなって思うタイプだから、なんか事前情報ゼロで見に行くってあんまりないかも。でも今回のその勇者フレイバーンみたいなのはちょっと事前情報ゼロで見てしまったからびっくりしてしまった。そうなんです。見てみよう。いやちょっとおすすめしていいのかどうかもちょっと迷うけど、面白かったです。面白いデザインのトレーナーですね。半分違うってね。ちょっと今日はレッスン着です。僕らの見てよ。僕らのってあれじゃない、なんか主題歌が有名なやつじゃない。肩からブランケットかけてと思った。でもね、似たようなブランケット今こう持っててね、こっちにブランケットをかけたらちょっとなんかそういうちゃんちゃんこみたいになるんじゃないか説。こっちは普通にあの足目の服なんだけど、ちょっと色がもうちょっと赤チックな、ここら辺とかをこうしたらなんかそれっぽくなるんじゃないかなって。全然違うんですよ、あの普通にこういうあのこっちが違うだけっていう、はい、恥ずかしい。タオル、私がここにタオルかけてると思ってました。なんで片方だけに。ロドス、ラストロドス、ロドスね。いやマイクがないんだけど、じゃんじゃじゃじゃんじゃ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 んじゃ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 じゃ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 んじゃんじゃじゃじゃんじゃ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 んじゃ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 じゃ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 ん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 、長い道のりを走り抜け、やっと山のふもとまで来た、夜明け前にそびえ立つその夢は、雲がかかる頂に似ている、現実は厳しい、登るのは辛い。
じゃんじゃん、思うようにいかない、じゃじゃん、諦めてしまいたくなる、後ろを振り返るなよ、努力したとか頑張ったとか口にするな、今の自分見せてみろ、ここがロドスだ、さあここで飛べ、ウォーウォー報われるかなんて考えるな、暗闇でジャンプしろ、言い訳するその前にまずやってみろ、ひたむきな時間なんて後ろを振り返るなよ、努力したとか頑張ったとか口にするな、今の自分見せてみろ、ここがロドスだ、さあここで飛べ、前を向いてさあここで飛べ、おうおう。6年前に歌ってましたね、ここがロドスだ、ここで飛べです。皆さんもどこでも舞台だと思って飛びましょう。じゃあ壇上を読みたいと思います。13位ペルさん、12位バンボイさん、11位シロクマさん、10位とりあえずルビーさん、9位カズノリさん、8位読むとこさん、7位虫男さん、6位アチェさん、5位ジェリーさん、4位がテリピーさんでした。そして3位がマッカさん、2位がコバチャさん、1位がヒサガさんでした。ありがとうございました。すごいクマとかいっぱいありがとうございました。ロドスはね、2番の歌詞もめちゃくちゃいいんですよね。ちょっと今日はロドスを聞いて初心を思い出して、また明日からも頑張りたいと思います。改めてステイフォーテイトにね、から指名してくださって本当にありがとうございました。自分は従来のドラフトじゃなくて皆さんに投票してもらったので、今自分がいるのも皆さんのおかげです。ありがとうございます。そうなんです、懐かしい、この日に私の人生が変わった日だ。ありがとうございました。6年目も頑張っていきたいと思います。それでは皆さんありがとうございました。7年目か、次から7年目か7年目も頑張っていきたいと思います。バイバーイ、ありがとう。